お、出た。ん？なんだなんだ？あ、あ、あ、これは走るからヒラアジかな。結構走るぞ。やっと出たか。いらっしゃい。ベイトは溜まってないかな。となる来ないかな今日は。今日もよろしくお願いします。寒くなるの？寒いよ。寒いよ。冷たいよ。今日はもうベイトはいなくなっちゃってるのかな。セミすごいね。うん、本当ね。ずっと鳴いてるよね。あ、冷たいな。おお、クマバチ。やめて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 、あっち行って。来た、出た。1匹目は小さいメッキかな。浪人メッキさんかな。はい、1匹目は浪人味。あ、違うな、銀ガメ、銀ガメッキです。あ、出た。暴れないで暴れないで。あ、ごめん、銀ガメだ。銀ガメじゃなくて、ん、両方ともこっちが黒いけど銀ガメだと思うけども違うかな。どっちだろう。よし、写真は軽く撮ろっかな。綺麗やな。でもここが黄色でこっちが黒だからGT ではないかな。浪人この辺ね、難しすぎてわからない。シックスバンドには見えないからな。細い浪人かもしれないな。色合い的、尻尾の色はね、難しいな。ちょっと傷がついちゃった。メッキくんでした、ありがとう。よし、もうちょっとここにチヌがいるかなと思ったけどな、そんないないんだな。ん、ああ、見えてないけどなんか釣れてた。なんか下になんか魚通ったなって見てたら引っ張られてた。あ、これはカマスさんだ。はい、カマスくんでした。ちょっとネット使おうかな、こいつ外れやすいから。なんか釣れてたらが、なんか釣れてたのはカマスくんです。こいつもね、いい魚だよね。ちょっとペンチで掴んで、ごめんね、口。よいしょ。あー、ごめん。ごめん、ごめん、ごめん。バイバイ。取っちゃった。ああいう子たちがいるということは、大きいのは入ってないってことかな。大きいのいたら食べられちゃうからね、あいつら。お、出た。ん？なんだなんだ？あ、あ、あ、これは走るからヒラアジかな。結構走るぞ。やっと出たか。いらっしゃい。ちょっとドラゴンよくするか。なんでしょうかね。よし、いらっしゃい、いらっしゃい。おー、ちょっと、ちょっと、あ、なんだこれ、モニキラかな。色がちょっと黄色っぽかったぞ。ん、なんだこれ、サメ。ちょっとドラグヨークとか、あ、違う、あ、サメちゃんかよ。サメちゃんはちょっとあれだな。サメちゃんはちょっと怖いよ俺。サメちゃんは初めて釣った。
サメちゃんって結構走るんだね。っていうかサメイン、ネットインすんのか。うお、シャークに触る野郎だぜってやつか。ちょっと陸揚げしようか。向こうまでちょっとお散歩します。申し訳ないけどね。そのうちこいつ体力回復して暴れ出しそうだな。サメ釣れました。暴れないで暴れないで。写真猫ダメ、わかんない。わかんない。暴れないで。写真撮るから暴れないで。暴れないで。痛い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 。よいしょ。はい、サメが釣れました。はあ、大変だったね。陸揚げがそんなに引くような感じじゃないけどね。ちゃんと映ってる。8888 1 2 6 70くらいある。70くらいのサメちゃんでした。よし、映ってる。鼻が特徴です。見出せるかな。いける。でかいね。でも綺麗だね、サメって。フカヒレ部分、尻尾もねすごい綺麗。あ、いれるかな。あ、いったいったいった、よかった。バイバイ。あ、戻ってくんのかお前。戻ってくんのか。方向がわからんのか。あ、大丈夫みたい。やった、バイバイ。ファイト。あんま行かないな。あんま行かないけど、思ったより走った。よし、サメでした。家に帰ったら何ザメか調べよう。いやー、トップウォーターで釣れたってところが良かったですね。今日の大半はフカヒレにしよる。行ってもうた、フカヒレ。フカヒレ行ってもうた。フカヒレ取っておけばよかったのに。いやいやいや、逃がします。あー、なんかまた向こうでバシャバシャって。釣れたのはデュエルさんのスピットポップ70F で、なぜか釣れました。お、出た。あ、乗ってしまった。あ、外れた。多分カマス、小さい。あ、あれ、あ、釣れてる釣れてる。あ、外れた。あれって思ったら外れちゃった。ちょっと硬い感じがしたから、ちっちゃいチヌかな。ちょっともう夕方にならないと釣れる気がしないな。どっかで昼寝でもしようかな。もしくは帰ろうか。テンさんみたいに左右の手で自由自在に投げるのかっこいいよね。いや、バス釣りの人は多いと思うよ。バス釣りってさ、どうしてもおかっぱりで右回り左回りやらないといけないから、多分両方とも投げれると思うんだよね。左側に陸があったらさ、要は左側に木があるってことじゃん。草があったりするから右手で投げる、要はこっちで投げる。おーっと、で逆にこっち側に草があったら左手で投げる。だからバサ上がりの人たちはこれができるんじゃないか。海ばっかやってる人は大海原にキャストだから、もしかしたら片方しかできないとかあるかもしれないけどね。船やってる人は違うかもしれないけどさ。くるくるーっと巻きながら車戻って、一旦終了しましょうかね。これで帰るかどうかは気分で決めます。もう大きいの釣ったからな今日は。もうもういいかな。エピルブレのパンでも買って帰ろうかな。知らない。俺鬼ヒラージのヒラージしか食ったことないから。お、釣れた。追っかけてくるのを見えて止めたら
釣れた。はい、店風呂星上大ヤマトビーさんですね。かわいいですね。ちょっと今日は写真撮ってないから写真撮らせてもらおう。うわ、うんこした。おいつうんこしやがったうんこせえたこいつ一回綺麗しようねいやでもいいでしょこのタックル70のサメからこんな小さい可愛いのまで対応できるって結構良くない？ありがとうございます。バイバイ。よしよいしょ。でもこれがベイトの力だと思うんだけどな。スピニングだとこうはいかないですよ。行くけど行くけどラインが細くなっちゃうね。あ、コチだ、でかっ。60、70くらいのコチが目の前にいました、ここでかコチ。こんな護岸にもいるんだね。なんでさっき出ないんじゃい。来た。あーおっしゃー、なんだなんだ。やった5、もう5目じゃないや。あ、6バンドトレバリーですね。銀亀味。目が赤い。暴れないで。はい。銀亀味だね。さっきと同じかな。写真撮ったからもういいかな。かわいい。LG ヘビーミノーレ釣れましたと。泣いてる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 。ありがとう。バイバイ。そう、帰ろうかなと思ったのに少しやる気が出てきてしまった。終わりかな。終わりかなと思ったら来た。どういうこと。めっきで銀亀さん、またネット使おうかな。はい、いらっしゃい。シックスバンドトレバリー。暴れないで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 。そうだね、シックスバンドトレバリーだね。ここはなんか銀亀が多いな。さよならさよなら。バイバイ。